2月20日 VTJ 出場決まりました所秀夫選手です、出場に向けての意気込みなどお聞かせください。先ほどリングでも話させてもらったんですけど、ドリーム日本チャンピオンの名に恥じない試合して、いい試合して勝ちたいなと思います。はい、ありがとうございます。本日初めてシュートのリング上に上がったと思うんですけども、会場の雰囲気や、シュートの印象などお聞かせ願えればと思います。そうですね、僕初めてシュート見に行った時がノゲイラ対朝日昇さんの試合で、やっぱそれからずっとシュートとか見に来て、すごい思い入れのある大会でもありますし、本当に伝統のある大会で、ちょっと緊張してるんですけど、リング上がる時ちょっと勝村さんが目の前にいて、ちょっとなんか知ってる顔がいたので、ちょっと安心して、なんか本当良かったです。ありがとうございます。では、対戦相手の、佐藤ルミア選手の印象ですね、お聞かせ願えればと思います。そうですね、やっぱり、なんか本当にシュートの大会を、シュートっていうよりも日本の格闘技を引っ張ってこられた方で、本当に偉大な方だと思ってますし、なんかそのなんかルミナさんが僕のことをなんかトップみたいなこと言ってもらったんですけど、全然そんなじゃなくて、ルミナさんこそ本当になんていうんですかね、いろんな意味でトップな方だと思ってるんですけど、僕も僕でちょっと試合頑張らないといけない、もうやれることで満足じゃなくて、やっぱドリーム代表ということで来てるので、勝って、そうですね、やるだけに満足しないように頑張ります。はい、はい、ありがとうございます。では、はい、楽しみにしてますので、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。